ジャータカの読み語りの時間です。ナンディ・ビサーラのお話、ジャータカ第28番目のお話です。才は藤本隆子、絵多田陽子。昔々のお話です。あるところに一人の農夫がいました。ある日、農夫が歩いていると、たまたま何かのお祭りの準備をしているところに通りかかりました。そこでは子牛が生贄として捧げられようとしていました。農夫はこの子牛を一目見て、そのまま放っておくことができなくなりました。そこで、そこにいた人々に頼んで、その子牛を譲ってもらいました。農夫は子牛を自分の家に連れて帰りました。そして、ナンディ・ビサーラという名前をつけて、ミルク粥や柔らかい襖などのおいしくて栄養のたっぷり入ったご飯を食べさせて育てました。ナンディ・ビサーラは優しくて賢い牛でした。近所の子供たちは毎日やってきて、ナンディ・ビサーラと遊びたがりました。ナンディ・ビサーラは子供たちと遊んだり、農夫の仕事のお手伝いをしたりしながら、すくすくと大きくなりました。若者になったナンディ・ビサーラは、とても大きなたくましいお牛になりました。体には力がみなぎっていました。ある日、ナンディ・ビサーラはこう考えました。この農夫のお父さんは僕を苦労して育ててくれました。おかげでこんなに力のある牛になりました。僕のこの力で、このお父さんが豊かになったらいいな。どうしたらお父さんに楽をさせてあげられるだろう。ある計画を思いついたナンディ・ビサーラは、農夫にこんな話をしました。お父さん、僕はインド中でもおそらく一番力持ちだと思いますよ。ここの町にはたくさんの牛を持っている大金持ちがいますよね。その人に、私のお牛は100台の荷車をつないでも引いてみせますよ、と言ってみてください。その人が話に乗ってきたら、金貨1000枚をかけたっていい、と言ってください。農夫はナンディ・ビサーラの話を面白がって聞いていました。かわいいナンディ・ビサーラが熱心に語るので、ダメだとは言えません。そのうち、本当にたくさんの牛を持つ大金持ちと話をする機会がやってきました。大金持ちが自分の牛を自慢するのを聞くと、うちのナンディ・ビサラの方がずっとすごいぞ、と言いたくてたまりません。とうとう勢いで、うちの牛はたった一頭でつないだ100台の荷車を引くことができますよ。なんなら金貨1000枚かけたっていい、と言ってしまいました。大金持ちはびっくりして、なんだって？そんな牛が一体どこにいるんだい？と聞きました。私の家にいるのさ、と農夫は答えました。大金持ちは、それなら本当にできるかどうかやってみようじゃないか。金貨1000枚かけるぞ、と話に乗りました。
さて、賭けの当日がやってきました。ナンディ・ビサーラは川で水浴びをして、首に花輪をかけてもらって、100台の荷車がつながっている列の先頭の荷車につながって、そこで堂々と立っていました。それに比べて、農夫はなんだか顔色が冴えません。表情も暗くて、硬くなっています。1000枚の金貨をかけたことが怖くなり、後悔していたのです。いつも子供たちと遊んでいる優しくて穏やかなナンディ・ビサーラが100台の荷車を引くなんて考えられません。ナンディ・ビサーラが言うからあんな話に乗ってしまったが、金貨1000枚なんて私に払える金額じゃないぞ。負けたら一体どうすればいいんだ。あいつは何だってこんな話を私に持ちかけたんだ。もう後にも引けないし、どうすりゃいいんだ。ということが農夫の心の中でぐるぐると回っていました。さていよいよナンディ・ビサーラが荷車を引くことになりました。何としてでも引いてもらわないと金貨1000枚を損することになります。農夫は鞭を取り、振り上げて、ナンディ・ビサーラにこう言いました。この腰抜けの大ボラ吹き、さあ引くんだ。この言葉を聞いた瞬間、さあ引くぞと力をみなぎらせていたナンディ・ビサーラの体がピタッと止まってしまいました。4本の足は柱になってしまったように動かなくなってしまいました。腰抜けの大ボラ吹きだって？僕は腰抜けじゃないし、ほら吹きなんかじゃないぞ。ナンディ・ビサーラの心も体もカチンと凍ったように止まってしまいました。引こうとしても1ミリも動けないのです。農夫の負けが決定しました。農夫は金貨1000枚を失いました。体が2つに折れ曲がるほどうなだれて、農夫はしおしおと家に戻って、そのまま布団をかぶって丸くなってしまいました。ナンディ・ビサーラも歩いて家に帰ってきました。そして布団をかぶって寝ている農夫を見ました。農夫が寝ているベッドに近づいていって、ナンディ・ビサーラが話しかけました。お父さん、お父さん、眠っているの？いやー、眠れはしないよ。俺はもうダメだよ。金貨1000枚を失って、でっかい借金ができちゃった。お父さん、どうして僕のことを腰抜けの大ボラ吹きなんて言ったの？僕がこれまでに腰抜けだったことがある？一度でも嘘を言ったことがある？お父さんに言われた仕事を僕がやらなかったことがある？農夫は言いました。いや、一度だってないな。お前はいつだってやるべきことをしっかりやってくれたよ。勇気もある。嘘を言ったことなんか一度もない。うん。あんなことを言われたら僕は動けなくなっちゃったよ。お父さんの言葉は間違っていたよ。農夫はナンディ・ビサーラの首のところに手を回してこう言いました。
そうだな。お前の言う通りだよ。ひどい言葉を使ってしまった。私が間違っていたよ。ナンディ・ビサーラはこう言いました。お父さん、あの大金持ちともう一度賭けをしてください。今度は金貨2000枚をかけるのです。でも、あんな言葉で僕に呼びかけないでね。農夫は出かけて行って、例の大金持ちにもう一度100台の荷車を引く賭けをしないかと話をしました。大金持ちはすぐに乗ってきました。今度は金貨2000枚をかけようと言うと、文句なくそうしようということになりました。大金持ちはナンディ・ビサーラに100台の荷車なんて引けっこないと思っていたのです。さてその日が来ました。農夫はいつもするようにナンディ・ビサーラを丁寧に手入れしてあげて花輪を飾りました。ナンディ・ビサーラの体は輝いて堂々としていました。農夫は100台の荷車を積んだ先頭にナンディ・ビサーラを丁寧にしっかりと結びつけました。大きな力がかかっても大丈夫なように、ぐらぐらするところがないようよく気をつけて結びました。そしてナンディ・ビサーラの体を優しくポンポンと叩きました。さあ、いよいよその時が来ました。農夫は大きな声でナンディ・ビサーラに呼びかけました。強い子よ、賢いナンディ、さあ、引こう。ナンディ・ビサーラは渾身の力を込めました。100台の荷車は後ろにずらりとつながっています。びくともしないように見えます。ナンディ・ビサーラは頭を下げて足を踏ん張りました。全身が集中して力を振り絞ります。そうすると動きました。最初はほんのちょっと動きました。少しだけ前に進み、それからもっと進み、とうとう100台の荷車の車輪全部が回り始めました。一歩、また一歩。ナンディ・ビサーラは前に進みます。進んで、進んで、先頭の荷車があったところに、一番後ろの荷車が来るところまで、一気に引きました。拍手喝采です。農夫は目に涙をためて、ナンディ・ビサーラに駆け寄りました。見ていた人たちも皆、ナンディ・ビサーラの頑張りに大喜びで褒めたたえました。見てください。花やお金が雨のようにナンディ・ビサーラと農夫の上に降り注ぎます。賭けをしたあの大金持ちもナンディ・ビサーラにあっぱれと2000枚の金貨を渡しました。農夫はナンディ・ビサーラのおかげでとても裕福になりました。農夫とナンディ・ビサーラはそれからも仲良く助け合って幸せに暮らしたということです。おしまい。お釈迦様から皆様へのメッセージです。優しい言葉、温かい言葉だけを話しましょう。きつい言葉や傷つける言葉、嫌な言葉は
決して話さないようにしましょう。優しい言葉を語る人のために、牛は重い荷車を引きました。その人に財産をもたらしました。相手を大切にして語る言葉によって幸せになるのです。